こんにちは、ゆうかです。今日は大阪のコスモスクエ駅に来てます。今日はなんとこれから初めて国際線フェリーに乗って大阪から韓国のプサンまで行ってきたいと思います。これから乗るのはパンスターミラクル号っていう今年の4月に就航したばかりの新造船で大阪とプサンを結ぶ定期航路を運航しているフェリーなんですよ。船内の設備もめちゃくちゃ豪華らしいのでとっても楽しみです。ということで早速乗り場に向かっていきましょう。到着しました。大阪港国際フェリーターミナル。前に大阪から乗った名門太陽フェリーやサンフラワーとあとオレンジフェリーの時とかは大阪南港駅が最寄り駅だったんですよ。でも今回はコスモスクエ駅が最寄りで最寄り駅も違ったので国際線に乗るときは要注意です。ということでまずはチケットカウンターでチケットを発券してこようと思います。じゃーん、発券できました。見てください。航空券みたいなフェリー券。すごい飛行機に乗るみたいですね。ここの QR コードがそのままお部屋の QR コードになってるらしい。あ、やばい、見せたらみんな部屋に入ってきちゃう。それとあと入国申告書をもらいました。これは韓国に入国するために後で記入しておきたいと思います。いやー、フェリーなのに飛行機関があって頭がこんがらがっちゃいそう。フェリーだよね、今日乗るのって。今日お母さんに一人でフェリーに乗って韓国に行くんだって報告したら、そうなの、ママも行きたいって言ってなんとついてきたんですよ。勝手についてきたママ、そうですよ。そうですよなんでついてきたの？行きたいもんね。行きたい、韓国行きたかった。そうだね。そうかじゃあ楽しもうね。はい。バイバイ。さすが国際線、出国審査があります。こっちに行って出国審査を受けてからフェリーに乗り込みたいと思います。英語、中国語、韓国語、すごい国際的だ。ちなみにいつも乗っているところはここの大阪南港フェリーターミナルで、今いるところはこっちの大阪国際フェリーターミナルなんですよね。結構遠い。フェリーターミナルの3階にある展望デッキにやってきました。めっちゃ景色がいい。今日も曇ってるけど。お、パンスターミラクル号発見。全長が171メートルあって幅が 25.4 メートルもあるらしい。22,000トンだって。でけー。オレンジやブルーのアクセントが入っていてスタイリッシュでかっこいいですね。楽しみ。搭乗時間になったので今出国ゲートを抜けてきました。ここからはまたバスで乗り場まで移動するらしいです。すごい、天井がめっちゃ綺麗。キラキラしてる。Thank you カムサハムニダこんにちは。わお、すごい。やばい、いきなりアルコール。ウェルカムドリンクかな。すごい、生演奏してる。入り口から入った雰囲気はこんな感じになってます。すごい、めっちゃ豪華だよ。天井には韓国の象徴のリカモンが描かれていますね。
ゆっくり船内探索したいんですけど、一旦お部屋に戻って荷物を置きに行きたいと思います。また後でじっくり紹介します。今日の私のお部屋がありました。708のお部屋です。それじゃあ早速入っていきましょう。Sometimes you need to tap in. 감사합니다. ああ、オッケーオッケー。じゃあ誕生日にしよう。オッケ Do ー。 you have any trouble things? そしたら、ああ、これ自分で決めるんじゃないんだ。Sorry。 Could you tell me the number? シャープ。 What's that? できた。おー、Thank you。 Hey. じゃーん、今日のお部屋です。おお、めっちゃ VIP。すごくないですか？ちょっとやばいんだけどテンション上がってきた。見てください、特大テレビ。過去一大きいテレビじゃない？やばいなこりゃ。待って、何これ、もしかして何これは。多分なんですけどシャンパンとクッキーが置いてあります。おお、サービスがすごいですね。一旦休憩。乗船してからずっと思ってたんですけど、スタッフさんの対応がめちゃくちゃすごい。エスカレーターで荷物持ってくれたりとか、ちょっと挙動ってるとすぐ声かけてくれて、どうしたのみたいな聞いてくれたり、めっちゃすごいです。まあただ唯一英語なのは分かんなくて困ったんですけどまあそれは私のなんでもない。最近私めっちゃ大阪来てるな。この前にも大阪の泊まれる銭湯に行ったし、あと1月にも私大阪でイベントをするんですよ。1月の30日と31日の2日間開催なんですけど、大阪で初めてイベントをするんですよ。今そのチケット絶賛販売中なので、ぜひこの機会に皆さんチケットをゲットしてください。概要欄に詳しい詳細貼ってあるので、ぜひ見てみてください。出港までまだまだ時間があるので、先にお部屋の探索をしてみたいと思います。まずは大きいベッドが2つ。これダブルはないかな。多分シングルサイズですね。シングルのベッドが2つと、あと大きいテレビがあるんですけど、このテレビ角度が変わるんですよ。すごくないですか？だから玄関にちょこんって座ってテレビを見ることもできそうです。そして入り口の近くには鏡とデスクがあります。この鏡も女優ライトみたいに調光可能なライトなんですよ。すごい高級すぎる。あとはフロントにつながる電話と、あと Wi-Fi もありますね。よっしゃ。そしてこっちにはティッシュとお湯を沸かすポットと、これはコーヒーマシンかな。もう何でも飲み放題ですね。これなんだろう。おお、アメニティじゃない？すごい。シャワーキャップ、コーム、バンティーキット。ちょっとわかんない。なんだろう。いろんなアメニティが入っています。ここの引き出しになんか入ってるのかな。おお、わお。高級そうなマグカップとかグラスがありました。あ、またお菓子だ。お菓子大量で嬉しい。机の下には冷蔵庫があります。冷蔵庫にもお水入ってる。富士だ。このお水めっちゃ美味しくて好きなんだよね。ラベルも可愛いし。ここの扉はトイレかな。じゃーん。めちゃくちゃ綺麗な洗面台とトイレと、あとシャワーブースがあります。シャワーブースにはシャンプーやボディーソープもついていて親切。結構コンパクトなんですけど清潔感があって綺麗でいいですね。ここの部屋はバルコニースイートの部屋なんですよ。なので窓がついてるんです。窓からの景色見てみたいと思います。どんな感じかな。オープン。あれ、ちょっと待って、まだ17時じゃないのに出航してるんだけど。ちょっと待って、どうしよう。どうしよう。今の時間は4時54分なんですけど、出航予定時間よりも早くフェリーが出航しました。バイバイ大阪。
1月も来るよ。見て見て、夕焼けがめっちゃ綺麗。すごい。今日はお部屋にこうしてバルコニーがついてるからお部屋から景色見れちゃうんですよ。めちゃくちゃ眺めがいい。すごい。景色を独り占めしてるみたい。国内線だと予定時間よりも早く出港することはあんまりないので、ちょっと初めての経験すぎましたね。5時からズンバダンスが開催されるらしいんですよ。どこでやるんだろう。ズンバダンス初めて見るから見るのとっても楽しみです。Thank you ズンバダンス見れるかと思ったらまさかの一緒に踊る感じだった。めっちゃ恥ずかしかった。お客さんが結構少なくて45分ずっと踊ってました。疲れた。無事にズンバダンスを終えたので船内の探索をしてみようと思います。ここがエントランスになります。めっちゃ綺麗。巨大モニターでずっとパンスターの広告が流れてる。これは足湯ではないですよね。こういうインテリアかな。一瞬足湯かと思って入りそうになっちゃいました。見てください。カジノがあります。船内にカジノってすごくない？でもさ、日本ってカジノ禁止だから今までやってないのかな。日本海を過ぎてから営業が始まるのかな。まだ人はいないですね。どういう仕組みなんだろう。誰もいない。わ、ルーレットだ。懐かしい。ラスベガスに行った以来やってないから今日久しぶりにやりたいな。でも前に私ラスベガスに行ってカジノで給料を全ベットしてみた動画出したらお母さんにもうカジノはやめなさいって言われてるんだよね。お母さんに隠れてやろっかな。バレるかな。カジノの横にはすごい高級そうなバー、ご飯どころがあります。誰も入っていなくて入るのが怖い。絶対高級ですよね。船内のマップはこんな感じになっていて、5階が今いるところなんですけど、いろんな施設が入っていて、6階と7階は乗客が過ごせるスペースになっています。私の部屋は7階です。708だからここですね。すごい病院とかあるよ。病院、VIPラウンジも気になるな。マスカラでは何だろう。ご飯食べるところ。ポチャ、かわいい。ポチャってなんだろう。あとはネイルショップ。すごい。ネイルショップとかあるんだ。フィットネス、サウナ、カジノ、ゲームバー。いつも見ないようなところもあって面白いですね。ちなみに夜ご飯の時間は18時かららしい。あ、もうすぐだ。行こっかな。他には免税店まであります。すごい。フェリーの中に免税店。免税店には韓国の美容グッズだったりとか、あとはもちろんパンスターミラクルのグッズだったりとか、あとはいろんなお酒がたくさん売られています。種類が多すぎる。他にもフェリーの中ではあんまり見ないタバコの販売だったり、韓国のお菓子が売ってますね。なんて読むかな。読めない。ダメだ。ヤンパリン、合ってるかな、読み方。美味しそう。アイスもすべて韓国のですね。さらに奥に進むとキッズスペースがあります。私も遊びたいけどさすがに変な目で見られそう。5階の一番奥にはオーシャンビューの部屋があります。ただここも鍵付きなのでね、私は入れないです。
病院ありました。船内に病院ってすごくない？もしここで転んで怪我しても大丈夫ってことか。行くことのないように頑張ります。あとは大浴場もちゃんとありますね。なんかこのマーク、頭の上から雨が降ってて、雨女の私みたいだな。他にもマッサージルームやフィットネスルームがあります。これは使うときにフロントの人に声をかけたら開くそうです。お、こんなところにネイルサロン発見。船の上でネイルってすごいな。さすが韓国、やっぱ美容の国ですね。5階はこんな感じになります。ということで次は階段を上がって6階を見てみましょう。いや、船内広くていいですね。6階に上がるとオーシャンビューのお部屋がたくさん並んでいます。6階の奥に進むとインサイドのお部屋があります。これは一番安いお部屋ですね。インサイドの部屋はこんな感じになっています。結構広くていいですね。前に乗ったコンパートメントみたいなお部屋ですね。インサイドのお部屋にもちゃんとトイレやシャワーまでついていますね。すごい。6階の雰囲気はこんな感じです。椅子や机もあるので個室じゃない人もここでゆっくりできそうですね。6時になったので7階のレストランにやってきました。レストランの雰囲気はこんな感じです。時間が決まっているので結構人は多いですね。これもしかしてお部屋によって食べる場所分かれてるのかな。席はここです。すごい、お酒まで用意されてるよ。豪華すぎる。夜ご飯はどこのお部屋を予約しても1人2食ついてるんですよ。無料で2食付きってやばくない？しかもアルコールまで。ビュッフェなので今から取りに行ってきます。暴れ出しそう。やばい、めちゃくちゃ美味しそう。お肉だ。じゃーん。また取りすぎちゃいました。めっちゃ美味しそう。サムギョプサルとかトッポギとかあって韓国らしいですね。ということでいただきます。じゃあワインで乾杯。美味しい。いや、これは違うんですよ。今日はプサン行きということでタプサン飲んでいきたいと思います。うまそうすぎる。私チャプチェ大好きなんだよね。めっちゃうまい。韓国は結構一人旅で何回か行ったことあるんですけど、サムギョプサルのお店とか一人で入りづらいんですよ。入れたとしても2人前からしか頼めないので、こうやって船の上で食べれるのは嬉しいですね。やばい、辛い。めっちゃ辛い。どうしよう。これを飲めばいいんだ。お、買いました。ピザ。이거 맛있어요。そう、このフェリーは車を乗せることもできるんですよ。だからパパクリッパも連れてこようかなって考えたんだよね。でも車を乗せるのには国際免許が必要らしくて、私は持ってないから今回は断念しました。まあパパクリッパ入院中だしね。でも韓国でパパクリッパ運転してみたいな。いつか世界デビューさせてみたいです。お肉やばい。このワインって飲み放題なんだ。
りがとうございます。감사합니다。やったん。ワインおかわりもらえた。ということで、みんなと乾杯してなかった今日。乾杯。無料だと飲む量が増えちゃいますね。トッポギ。美味しい。もちもちしてる。あ、でも結構辛いですね。やっぱ韓国料理は辛いのが多い。甘辛い感じだから楽しめる辛さ。ごちそうさまでした。夜ご飯豪華すぎてめちゃくちゃ美味しかったです。食べ過ぎてプサンに着く頃にはプーさんになりそう。食べ終わって8階に上がってみました。8階は展望デッキとかがあるみたいです。行ってみましょう。わあ、すごい。あ、さっきご飯食べたスペースが見えるようになってるんだ。ステージになってますね。あ、記念撮影スペースがある。ママちょっと持ってて、これここで持っててね。記念撮影してくる。イエーイ。せーの、パンスターやばい、はずい、やめよう。見て見て、何これ、プール？温泉？入れるのかわかんないんですけど、温泉らしきものがありますね。どうやって入るんだろう。裸じゃないよね。一応大阪からプサン行きは17時から23時は入れるみたいだから、今入れるのか。本当にお湯あったかいのかな。あ、ぬるい。水着着て入るのかな。そしてこっちにはじゃーん、誰も入っていないプールがあります。入りたいけどさすがに水着持ってきてない。夏に来たらプールとか入れて楽しそうですね。また乗りに来よう。お客様にご案内申し上げます。まもなく8時15分に7階レストランでミラクルだけの特別公演が始まる予定です。お客様の多くのご関心とご参加をお願いいたします。ありがとうございます。Ladies and gentlemen。7階のレストランにやってきました。どうやら今から何かショーが始まるらしいです。また一緒に踊らせられたりしないよね。ショーを見てきました。すごい静かな演奏が始まるのかなって思ったんですけど、ぶち上げ系でしたね。めちゃくちゃパリピでした。やっぱ楽器っていいですよね。楽器弾けるの憧れるな。私も弾いてみたい。ドゥルルルルーとかやりたい。今は香川県の上あたりを航行しているんですけど、向こうの方に瀬戸大橋が見えてきました。瀬戸大橋はいつ見ても綺麗だ。あ、ちょうど電車も通ってる。すごいタイミングだ。おー、電車が真上を通過していきます。バイバイ瀬戸大橋。またね。
カジノスペースにやってきました。英語で説明されたのでやり方がよくわかんないんですけど、ノーマネーって言われたんですよ。お金いらないってこと？ Take video OK って聞いたら Yes って言ってくれました。ちょっと今からカジノで戦ってきます。In our best, let's play. Go. Oh, 2. Oh, 3 or 13. You want to hit or hit. stay? Hit. It's 17. Stay. Okay. Stay for 17. Me. 5. 15. One more. I'm busted. やったー。勝った。やばい、ちまちまやしてもつまんないよね。じゃあ、Okay, number bets. Let's play. 5。 15. ヒット。 Hit for 15. Blackjack. ブラックジャック。やった21. ー。すごい。 Yes, you win. やっぱ大きく出るべきですね。わお。じゃあ、8。 Alright, number bets. Let's play. 10。 20. ステイ。 Stay at 20. 19. You win. やったー。 20. 20。オッケー、ステイ。よっしゃ Yes, you win. ー。フィニッシュ。 Finishing? Okay. もう勝っちゃった。Very good though. I hope you enjoy. Thank you. Enjoy. 楽しかった。ブラックジャックで大勝ちしてきました。じゃん。このカードの中にさっき買ったポイントを入れてくれたみたいです。このポイントなんですけど、ここのパチスロとか、あとここのゲームマシンで使えるそうです。待って、めっちゃでかいクマいる。このクマもしかして前のフェリーで船酔いしてたやつ？カジノではママに隠れてめっちゃお金使う想定してたからお金使わなくて済んだ。ただで遊べてラッキー。せっかくポイントも大量にあるのでここで使っていきましょう。これどうやってやるんだろう。だって吸い込まれちゃった。やばい、やらかしました。秘宝です。さっきもらったポイントカードなんですけど、どうやらこのクレーンゲームみたいなやつでは使えないらしくて、パチスロ限定だったらしいんですよ。ここのコーナーで使えますよって言われたから分かんなくて入れちゃったんですけど、お姉さんに聞いたら取り出せませんって言われてポイントすべて失ってしまいました。まあ無料で稼いだポイントだし諦めるか。エレベーターで7階に上がってきました。巨大なサメがいます。かわいい。これイルカ？サメだよね。そしてさらに奥に進むとレストランがあります。マスカレード。名前がかわいい。何これ、すごい。VIP ラウンジ発見。私入れるのかな？さすがに入れない？ちょっと覗いてみよう。VIP ラウンジすごい。めちゃくちゃお酒が並んでる。禁酒中の私やばいなこりゃ。雰囲気もめちゃくちゃ VIP です。 VIP やばい、こんなことやったら追い出されそう。あとは7階には私のお部屋もあります。レストランも VIP ラウンジも近くて住みやすいです。ところどころに咲いている花がかわいい。リゾートにいる気分。そしてあとは会議室があります。会議室とは書いてあるんですけど、カラオケルームみたいな感じです。ここの中は予約が必要で3万ウォンかかるって言われたので、3000円くらいで利用することができるそうです。ちょっと高いからやめておこうかな。韓国に入るときにこの携帯品申告書が必要になってくるので、これを記入していきたいと思います。パスポートナンバー書きすぎて覚えてきた。ノールックで書ける特技。
5000円発見した。5000円ないかなって思ったんですけど、めっちゃかっこいい。見て、ギラギラなんだけど、見て見て、韓国語バージョンもあるよ。4つも種類がある。どれにしよう。これもいいよね、せっかくだし。どうしよう。よし、決めた。じゃん、5000円を買ってきました。結局悩みすぎて両方買っちゃいました。キラキラの青と金、めっちゃかっこよくない？この間数えてみたら5000円が15個貯まってたので、これで17になります。結構貯まってきた。パンスターミラクル号快適すぎる。最高ですね、これは。今瀬戸内海を航行しているんですけど、船の揺れが全くないんですよ。今回お母さんが長距離フェリー初めてだったんだけど、フェリーってこんなに快適なんだってびっくりしてたんだよね。電波も今んとこまだ 5G 入ってて全然使えるんですよ。5時に出港したので6、7、8、9、10、5時間半経ってるんですけど、まだまだ余裕そうです。でも九州抜けたあたりからちょっと電波は怪しくなりそうだなって思ってます。このパンスターミラクル号は1隻しかなくて、月水金が大阪発で運航していて、火木土がプサン発で運航しているんですよ。だからずっと行ったり来たりしていて、ほぼ休みなく運航してるんですよね。毎日働いてて偉すぎる。私も見習わないとな。甘いもの、はい、好きです。ありがとうございます。なんと甘いものをサービスしてくれました。優しすぎる。なんかスタッフさんがみんなめちゃくちゃ優しいんですよ。さっき VIP ラウンジにちらっと寄った時も、全然使わなくてもいいんですけど取っていいですよとか言ってくれたりして、いい人すぎる。そんなこと言われたら絶対食べに来ると思って来ちゃいました。うまい。ごちそうさまでした。幸せなひとときを過ごせました。この後は大浴場に行って寝たいと思います。それじゃあ大浴場に行ってきたいと思います。行ってきます。大浴場から帰ってきてお部屋のバルコニーに来てみました。大浴場めちゃくちゃ良かったです。サウナもついていて結構おしゃれだったんですよ。だから少しサウナにも入ってきました。気持ちよかった。お風呂上がりはもちろんこの部屋についていたシャンパンで今日の最後を締めくくりたいと思います。あ、めっちゃシャンパンだ。今日の締めにぴったりですね。ちなみにみんなが多分気になっているであろう船の料金なんですけど、一番安いお部屋はインサイドというお部屋なんですけど、1人2万円で乗ることができます。これもね、夜ご飯と朝ご飯がついてるから結構お得ですよね。大阪からプサンまで移動できて2食付き。いや全然これでも今日良かったんですよね。でその次がオーシャンビューという部屋で、これは2万5,000円します。部屋的にはインサイドのお部屋とほとんど同じなんですけど、インサイドの部屋は海が見えないんですよ。それに加えてお部屋から海が見えるっていう特権があります。次にいい部屋がここのバルコニースイートで1人5万円です。ここの部屋は定員2名なんですけど、これは1人当たりの料金なので普通価格で2人乗った場合は10万円します。そして一番高いお部屋はロイヤルスイートというお部屋で、
これも定員2名なんですけど1人当たり7万円します。ロイヤルスイートの部屋の方見かけたんですけど、さっきのショーとかも予約席で一番前の席にしてもらったりとか、アルコールのサービスが多かったりとか、結構サービスが多かったんですよね。パンスターミラクルは定期的にセールをやっていて、特別価格っていうのがあるんですよ。で今回本当は5万円だったんですけど、私がこのお部屋を予約した時は3万5千円だったんですよ。だから3万5千円でこの個室を独り占めできて、ご飯もついてて移動もできて、めちゃくちゃお得じゃないですか。パンスターミラクルめっちゃいいな。アルコールのサービス多くないですか？夜ご飯飲み放題はやばいし、部屋についてるのもすごい。禁酒殺しだな。それじゃあ体が冷える前にお部屋に戻って寝たいと思います。皆さん気をつけてくださいね。韓国に行くときは必ず変換プラグを持って行ってください。じゃないと日本用のコンセントが使えないんですよ。この丸っこいやつじゃないと刺さりません。それじゃあおやすみなさい。おはようございます。朝になりました。昨日の夜はなぜか全然眠れなくてめちゃくちゃ眠い。今から朝ごはんの時間なので朝食会場に行って食べてこようと思います。美味しそうすぎる。それじゃあいただきます。今フェリーは九州を抜けて福岡と釜山の真ん中ら辺にいます。ちょうどこの辺りです。この辺まで来たら電波なくなるかなって思ってたんですけど、全然入ってますね。ただ船の揺れは昨日よりちょっと荒くなってきました。朝少し気持ち悪くなったんですけど、さっき酔い止めを飲んで少し復帰しました。やっぱり覚悟はしてたんですけどね。瀬戸内海が特別揺れないだけで、他は基本的に揺れますよね、普通は。じゃーん、目玉焼ききた。めっちゃ綺麗な形じゃない？まん丸。どうやって作ったんだろう。とろとろ目玉。実は今日の朝の6時半からピラティスレッスンがあったんですけど、眠すぎて行けなかったんですよね。朝ごはんが7時からだったから、それは絶対間に合わせたいと思って頑張って5時半に起きたんですよね。これでも結構早起き頑張りました。ちなみに姉妹線ではないんですけど、このフェリーと似た航路を航行しているフェリーだとカメリアラインが福岡から釜山を行き来していて、あとは対馬リンク号が伊豆原と釜山を行き来していて、あと同じ対馬リンク号で日高津と釜山を行き来しているフェリーがあるんですよね。だから日本から韓国に出てるフェリーは意外とあるんですよ。他のやつもまた乗ってみたいな。ごちそうさまでした。めっちゃ美味しかった。朝から幸せだ。
今ご飯食べ終わったんですけど、オズもご飯会場に忘れちゃって取りに行ったら、忘れ物はダメですねって言われちゃいましたすぐ忘れ物しちゃう。気をつけないと。いい人でよかった。昨日のリベンジをしにゲームセンターにやってきました。決戦前に絶対ゲットしたい。見て見て、このしんちゃんかわいい。これ狙ってみようかな。これどうやってやるんだろう。狙って刺せばいいのか、真ん中を。じゃあ A 狙う。 A ここだ。えい、あー惜しい。遅かった。チーン。 Oh no。 いきます。えい。結構むずいな。ここ、遅いか。またダメだ。ラスト1回いくよ。ちょっと早めにね、早め。早すぎた。待って、ひどくない？早めにやった時はめっちゃ早く落ちるのにさ、遅かった時はすごい遅く落ちる。取れないよ。失敗しました。ガビーン。このクマちゃん狙ってみようかな。取れたら取れたでやばいんだけど、ちょっと気になる。この遊び方はそこに数字が出るんですけど、10秒ぴったりで押せたらクリアらしいです。こういうゲーム Wii スポーツにもあったよね。よし、やってみよう。いきます。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。惜しい。惜しくない？ガビーン。同じ角度。ここで破産するわけにはいかないので撤退します。All stations stand by. All stations stand by. All stations stand by. ありがとうございました。Thank you。ありがとうございます。ありがとうございます。気をつけてください。ありがとうございました。楽しかったです。大阪の人ですか？東京の人ですか？東京の人です。やっぱりミス東京ですね。はい。ありがとうございました。まあ本当は静岡なんだけどね。無事に下船できました。これから入国審査を受けて韓国に入国したいと思います。無事に入国できました。ということで今日はパンスターミラクル号に乗って大阪からプサンまで移動してみました。いやめちゃくちゃ快適でしたね。やっぱり瀬戸内海航路を航行している時間が長かったので船の揺れも全然なくて電波も割と入っててすごく快適に過ごせました。あとは国内フェリーの中にはないようなカジノだったり免税店だったりそういうのがあってすごい新鮮な気持ちで船旅ができました。船で海外に来たのは初めてだったのでもっといろいろ難しいのかなって思ったんですけど手続きとかもそんなになくて出国審査と入国審査だけなんですけどすごいスムーズに入れました。あとご飯が韓国料理を楽しめてしかもビュッフェだったのでいっぱい食べれて幸せでした。とっても楽しかったので皆さんもぜひ国際線フェリーに乗ってみてください。ということで今日も最後まで見てくれてありがとうございました。
この動画が良かったらチャンネル登録とコメントと高評価お願いします。それじゃあバイバイ。久しぶりの韓国楽しんできます。